どうもこんにちは、新井淳です。今日はですね、ちょっと僕あることをいろいろこそこそと進めていまして、ここはですね、上ちょっと映してもらっていいですか。こういうね、まあちょっと古めの、お家みたいな感じなんですけども、ここをですね、友達とですね、こうリフォームをしていきたいなというふうに思います。僕が DIY でやるのが一番いいのかもしれないですけど、そこはちょっとプロの方にお願いして、ちょっと変えていこうかなというふうに思います。で、用途というか、なんでここをリフォームしようかなって思ったかっていうと、事務所兼ショールームとか、そのこのね、ラフェルの、ショールームとかを、皆さんとね、できる場があったらちょっといいなと思って、まだ開始、着工はしてないんですけど、ここでやろうかなっていうふうに思ってます。床とか、ちょっと、今はもう本当に何もない状態なんですけど、ここをちょっと張り替えたりとか、あとはですね、これ、どうすんの？結構広く見える？うん、広く見える。あ、ここ結構広いですよ。で、ここ扉があるんですけど、ここの壁もちょっとぶち抜いて、こっちの部屋とつなげる。で、こっちの部屋も、今本当にこうむき出しの状態で、クーラーとか、あとね、この水回りのものとかあるんですけども、これもちょっと変えてって、で、壁もね、ちょっと塗り替えて、この下も、変えていくっていう。結構広いんですよ、僕も初めて来たんですけど、僕が出すとこんな感じです。人どれくらい入れるんだろうね、こっちの部屋でも。接客、5、6人、まあ、そう、まあ、よく4、5人、まあ、商品とか並べたりして、で、向こうとつなげたら結構な人数が入ってきて、うん、いや、すごい、だいぶいいかなというふうに思ってて、YouTube 出ていいんですか？一緒にやる友達というか、幼馴染っていうか、まあ、小学校の頃から水球でお世話になってる大先輩と一緒に何かやりたいねってなったんで、まあ最初にやる、楽しくね、そう、やれる場所が、そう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 、気楽に人が集まれるね、場所が、うん、あったらいいなっていうことで、まあ、壁はね、まだこう、まだ本当に何もやってないんですけど、まあこの辺もね、全部綺麗にして、そう、いや、こっちが意外と広かったっていう。で、外もね、こう緑がある感じで、鳥の鳴き声も聞こえるし、これ、窓もどうするんですか？やれます？窓もね、なんかちょっと、若干生活感がね、うん、あるんで、そうもう少し、まあ、これ、だからどういう感じで動画出すのか、意見があればっていうところもあるしね、うん、最初はじゃあ、もうこの、うん、ま、床と壁っていう感じでやっていく、うん、これ、クーラーとかは？が残る、うん、これ壁ぶち抜くのにクーラー残る、ずらせるみたいだ、へー、あ、こっちとかに、これを行っちゃうってことはないよ、確かにクーラーあった方がいいよね、でもクーラーにいいし、鳥は鳴いてるし、そう、自然があって、いや、これがどれだけ変わっていくのかっていうものを少し皆さんにこう知っていただける、最初はこんな感じっていう Vlog みたいになってますけど、はい、見ていただきたいなっていうふうに持っております。いけるかな。はい、ということで、工事が始まってから、少し時間が経ったので、そのね、工事のね、ちょっと途中経過をちょっと見ていきたいと思います。で、僕はですね、世界選手権とかヨーロッパ遠征が、あるので、ここから先はちょっと完成までちょっとお見せできないんですけども、完成するした時にね、また、動画を上げたいなというふうに思っております。僕的には友達、まあ親友、幼馴染と、やってるので、できるだけね、自分たちが思ってるように、作りたいっていう風に、いろいろね、壁だったりとか床だったりとか、相談して、決めています。で、下はね、ちょっとね、コンクリート調の
素材というか、床にしたいなと思ってて、あとはあの壁ですね。壁は白でちょっとシンプルな感じに、していきたいなというふうに思っております。今からあの現場を見に行くんですけども、まだ僕もどうなってるかっていうのは全くわかんないので、全く進んでない可能性もありますし、もしかしたら少しねもう進んでて、ちょっと前お見せした時よりもちょっと変わってるかなっていう感じはあるかもしれないんですけど、それを今から、見て いきたいと、思います。じゃあ行ってきましょう。はい、ということで、実際に現場に着いたんですけども、下はですねこんな感じでもう張り替えられてますね。で、あのこの前壁をぶち抜くって言ってたじゃないですか。それがこちらです。なくなってるんですよ、ここ壁が。で、こっちの部屋ともうつながっております。もうなんかめちゃくちゃ広いなこれ。で、ここにあった、クーラーも、取り外してる感じですね。だいぶ進んでるな。この壁とかもちょっとねもうちょっと塗り替えてっていう感じですね。ここら辺もね。で、こっちも同じように床が変わってます。ここにコンクリートをこう塗っていくっていう感じですかね。うわー、ちょっと進んでるな。もう僕世界選手権始まっちゃうんで多分無理だろうな。もっと皆さんにねこの工事の過程みたいなものをねこうお見せできたらよかったんですけど、ちょっとそれはあの友達に頼もうかな、撮影してくださいって。僕が YouTube のためにだからこんな感じで、やってます。これ2階なんですけども、少しずつねこう皆さんにいい形でね、お見せできたらいいなというふうに思います。これ窓も変わってんじゃん多分。これちょっと外もあれなんでちょっとあれですけどお見せできないですけど、これ窓変わってんな多分。おいいねという感じで、ちょっとやっていきます。